おお、なんだあれ、おはようございます、タチヤニです。いや、決勝当日の朝を迎えております。今日はね、9時ぐらいから試走が始まって1時間ぐらい練習できます。その後もうね、1時24分ぐらいにはね、予選が行われるんですけど、ってことは雨ですねそうか、11時ぐらいからちょっと降りそうな天気予報に変わってきたので、決勝は完全に雨の中かな。前様子を見ながらやっていきましょうかね。朝のメンテナンスをして体の準備をして、ね、これから今朝の試走の用意をしていきます。朝ごはん。やばかったね。オッケー、それじゃあ思想行ってきますね。降りますかね。降らないでほしいんですけど。今日は曇りですからね。山頂駅付近、上のゴンドラの駅のあたりは霧の中ですね。これが降りてきちゃうとちょっと怖いかな。駐車場はね、今まだちょっと晴れてる状態ですね。駐車場はね、もうこれでも駐車場方向全然見えないですもんね。わあ、すごいな。これだけ見てると今日はすごいコンディションって感じがするんですけど、さあどんな天気になるんでしょうか。まずは試走の1本目の用意です。ここからね、スタート地点まで結構下るんですよね。なんでそこでトラブらないように気をつけながら降りていきます。よいしょ。ありがとうございます。お水を張ります。はあ、おはようございます。まだちょっと早いな。了解です。行きます。タクミントップギア入ってるけど足を1本目よ。お、やっぱり崩れたか。うわっと。フロントフォークが入んない。うん、本孫下げていく。微妙、濡れてる。多分湿度が高いから、まあ1本目だからあんまり慌てんようにする。まあでもダーティーダンにする感じではないな。滑ったのも1箇所ぐらいだし、ドロップセクションはちょっと難しいし、やっぱり滑るないと思うな。
焼いてくる。さあ下まで行くよ。お願いします。外から行きますね。滑るようになってきたか。さあ行くぞー。ゴールやっとあるね。よしじゃねー。じゃあ行きますね。プレートができた。練習していいですか。ああ、次のライン。さあ倒し込むよ。うわあ、よっ、バレ、よし、いい感じ、いい感じ、よいしょ。上ってどこ？モッチーが言った上ってスタート地点のことじゃなくてゴンドラ降りたところ。いや上は明るかったよって言ったじゃん。ああゴンドラの降りたみたいなところ上は飛んでなくて瞬間がかすかに。ああ降りてきてたね。全部ある。ゴーグル、手袋、ウェア持ってるし、ジャケット入れて。あのカメラも行ってきます。楽しくね。Thank you.
して雨降るかな。通った。やった。ちょっと濡れてきたね。予選通過しました。決勝の時間がよく分かんないんですけど、多分3時ちょっと前ぐらいです。え、もうあと5分ぐらいで行かんといかんよ。というわけで、はい、決勝行ってきます。はい、タチアニです。無事決勝もなんとか、結構ね降ってきちゃったんですけど、走り切ってなんと決勝20位です。富士見パノラマでね、エリートの予選通って決勝走って20位っていう結果はね、かなりのことなんで、今日も最後まで見ていただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録をして次のビデオも楽しみにしててください。レースダイアリーアップするからね、待っててください。タッチアリでした。失礼します。